今、新幹線は特急が数分おきに通る橋脚まで出てきました。損がある場所は続きはつかないのでしょうか？いや、全然つきます。普通につきます。東西線っていう、東京に、それこそ数分というか2分に1回通るような、上下合わせたら本当に毎分特急が通るような、特急じゃない、電車が通るような橋脚でも、普通にたくさんついてるんで、日常的になってるならついてますね。で、普段静かなのに、いきなりゴーゴーゴーってなると一回魚散りますけど、いつもそんなゴーゴーゴー言ってんなら全然ついてます。そういうふうに、だから日常的かと思ったらいいと思います。